回からあったので、JP 先生のアロハでクールな英会話。 What's up everyone? It's me, JP. みんな元気? JP だよ。前回の付き合う時のフレーズ、 I'm going out with、 もう覚えてくれたかな？今日もここハワイからすぐに使える英会話を教えていくよ。これが使えるとちょっとクールになる、そんな感じのフレーズをピックアップしていくからね。 Because the English you learn in school isn't always the English you use in your everyday life。 じゃあ早速今日のフレーズを見てみよう。 Let's go。 OK、 So 今日は友達にすごいよくやったと褒める時のフレーズだよ。人間って褒められたことは頭の中で何回も思い返すらしいよ。褒められるとやっぱり誰でも嬉しいからね。君も友達のいいとこを見つけてどんどん褒めてあげようね。でも友達がすごいことをやってるのに英語での褒め方が分かんなくて、ただ拍手だけしてたら褒められた方もなんだかあまり嬉しくないよね。 This is not very coolOK, so 友達をクールに褒めるときはどういうふうに言えばいいかな。 It's easy. こう言おう。 You nailed it. You nailed it. You nailed it は友達によくやった、すごいということを伝えるフレーズだから、やっぱり驚きを表現する感じで使うといいよね。だからこのフレーズを言葉にする場合はびっくりマークをつける感じで言うといいよ。発音としては You nailed it って感じ。 Now you try。 みんなも言ってみて。 You nailed it。 You nailed it。 Very good。 わーすごいって感じることっていっぱいあるよね。例えばずっと練習してきたフラの発表で大成功、会場がスタンディングオベーションで全米が泣いたよ。その時は You nailed it。 あとはお前あの場面でよくあんなことできたなみたいに驚きをもっと伝えたい場合は Wow お前に持ってきて Really 本当にを入れるといいよ。例えば強大なカジキマグロが釣れたのに竿が折れちゃった、どうしようもないから結局素手で捕まえたよ。その時は Wow! You really nailed it! 一つ気をつけておいてね。 You nailed it は過去形にして使うと分かりやすいのだけど、現在形で Nail it って感じで使う時は釘を打ってとか爪の手入れみたいな他の意味合いが出てきちゃうよ。ちょっと紛らわしいから間違いないでね。 You nailed it。 友達を褒める時のフレーズとして覚えておこうね。 OK everyone! Awesome job! 今日のレッスンはこれでおしまい。友達を褒める時のフレーズ You nailed it! 忘れないでね。 See you on our next show! Bye for now! JP でした。